俳優のパク・ソジュンが映画、コンクリート・ユートピアの舞台、挨拶に関する議論に自身のコメントを発表しました。7日、パク・ソジュンは公式ファンコミュニティを通じて自身の気持ちを伝えるためにこの文を書くことに決めたと述べ、最初にこの件を知ったとき、非常に驚きと質問値を感じました。この問題が一部の人々に不快な思いをさせた可能性があると考え、心からの謝罪の気持ちを伝えたいと思いますと述べました。彼は5日の映画舞台挨拶の際、ファンがステージに突然、上がってきて抱きついた出来事について、私もその状況について理解できなかったです。後で振り返ってみると、誰かが抱きついていました。その人の周りには、お酒の匂いもして、何か問題があったのかなと思いました。私は戸惑いましたが、他にも多くの人がいたため、その場を落ち着かせようとしました。警備の方々もイベント中で驚いた状況だったため、素早い対応が難しかったことを謝罪してくれました。皆さんには、安心していただきたいですと説明しました。また、映画の舞台挨拶でのカチューシャ着用拒否についても言及しました。パク・ボヨン共演女優からもらったカチューシャを着用しなかったリユ氏について、その日は前もって汗をたくさんかいていました。髪型が乱れることを心配し、カチューシャを聞けなかったのです。私は、ファンの方々に気にかけていただけることはありがたいですが、私たちは芸能人でもあり人間です。すべての要求に応えることは難しいこともあると理解してほしいですと述べました。この問題に席して一部のネットユーザーは他の共演者がファンサービスをしている中で彼の態度に非難の声を上げました。しかし、多くのファンは芸能人にも個人的な事情や考えがあることを理解し、サポートする姿勢を見せました。さらに、フォトオールイベントで指ハートを断った理由についても説明しました。彼は、ファンの皆さんには心を開いているので、リクエストに応えることは、恥ずかしさを感じなくなりましたが、公の場では難しいこともあります。その日はブランド側からも指ハートのリクエストを控えるよう指示があったため、その指示に従っただけですと述べ、その決定に対する釈明を行いました。最後に、パク・ソジュンはファンへの感謝の意を述べ、皆さんがいるからこそ、私は力をもらっています。このような問題で傷つかれることがないよう願っています。私の気持ちを理解していただければ幸いです。これによって少しでも気持ちが楽になると思いますと締めくくりました。